勝つぞ勝つぞ絶対に勝つぞ、チャンピオンシップでチャンピオンになって、あ、いいね、M1 グランプリ決勝進出、あ、最高で優勝、あ、最高、M1 グランプリ決勝進出の段階で最高って言いましたけど、僕は優勝が最高だと思う。いいよ、その最高は最高、志に下がるのかな、やめな、そういう心だ。いや、ほんと30万、優勝初期30万30万してこれはでかい、ね、15対0で、おい、誰に15入った、愛する人だ、なんで俺ゼロじゃねえかよ、俺の愛する人だろうが、愛する人に渡した、俺に渡して15、なんか愛さないと人になれよ、いや、なんで言ってたから、なんで知らない人に行くの、俺らなあ、俺ゼロだったし、30万本当に欲しい、欲しいんだよ俺、マジで金ないから、マジで金ない、本部なんて特に金ないんだから、金ないよ、な、ないよ、どうしたら元気だって言ってやるよ、もう信じてないから言ってやる、貯金残高、貯金残高いくらなんだよ、いや8000円だよ、雑魚でしょ、ねえ、やばいんだよこれ、成人男性、成人男性いろんなとこで言うなって、マジで8に丸2、俺内緒で相談したんだよ、リク俺の甥っ子のがもらってるわ、いや、ほんとそうよ、いっぱいあげたもん俺、いや、やめてマジで、やばいなとこで言うの、信じてないと思うから財布見せてやれ、財布荷物持ってるだろ、財布はもうね、もう5000円ぐらいかな、大体今日見せると恥ずかしいだろうけど、財布の中見せたら、あ、ケビンさんお金困ってるんだとか信じてもらえるから、財布の中見せた、チャンピオンシップ、はい、ね、みんなひっくるめての、うん、バトルがあるということでございますが、はい、意気込みはどうでしょうか。マジで楽しんで1位を取るために頑張りますから、皆さん応援してください。おい、どうなの今から、どうなの、勝つか負けるかどっちかわからないけど、自信のなさが長さと声のボリュームに現れてます。一回終わろうとしてまた伸ばしました。はい、そのボケなあかんで多分言ってくれてあるけどな。そうですね、言ったものの自信のなさが、まあ、声の小ささと、はい、終わろうと思ったのが、うん、これって私しか分かんないですけど、ね、そうですね、津田さんだけで分かるように、絶対終わるタイミングのところまたやってないと思って、はい、長くなりましたね。負け格です。いや、負け格じゃないよ。頑張ろうです。頑張りましょう、マジで。ちょっとね、初めてですし、ね、初めて出させていただきます。絶対1取れるように頑張りますので、はい、よかったら皆さん見に来てください。お願いします。お願いします。さあ、チャンピオンシップ、はい、どのように。まあね、今年はこれみんなで今作戦会議してて、まあ、自信あるんで、絶対に。どういう意見をいただいたんですか、今。何ですか。え、会議でしょ。まず衣装を変えようって話。あ、そうなんや。はい、そんな大きな衣装でないからね。はい、あ、そうですか。それでまあ自信あるな、いけるよな、はい、袖の範囲内です。はい、無限大チャンピオンシップ、うん、いや、もう絶対俺たちが勝つ、すごい、このこう見た目から出てって優勝してでっけえ意見持つんだ。賞金あるんでしたっけ。30万です。おら、俺たちが取ったら30万全部ボートレースにかけて500万にします。そのライブやります。見てください。これが楽屋に設置されたもう無限おやつボックスです。これ俺が設置した。あ、そうだね。これをなくなったらみんなで絶やさずおやつを、はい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 、ずっと追加して多いおやつして絶やさず、これ耐えることなくおやつを続けていこうって。あ、願いが込められてる。そう、めっちゃ汚いですけど、ね、お前が食べたん。ここはみんなよ、お前掃除してないとこ、その部屋映すなよ。まだ食い散らかしたやつ。でもこれを絶やさずな、みんなでやっていこうって言ってんの。ああ、こんな仲ええやつらを戦わすな。あ、おちょ、ほんとさ、急にチャンピオンシップの話になった。切れてます。でも戦わなあかんのんですね、これを見ても。確かに、やるしかないな。ほんと戦わへんのやったら戦う方がいいですけど、喧嘩売られたんだ、やるしかないですね。誰かが売ってきたんか、お前やられたんか、誰かに。誰にもやられてんけど、やられてるような気するから。どっちが先ですか、それだけはっきりしましょう。どっちが先って何。どっちが先にやってきたんですか。どういうことだ。どっちが先ですか。聞いてください。もう聞いてください。賞金30万円でした。おう、優勝して、うん、もうその日のうちに、うん、みんなで大打ち上げ。うわ、かっこいい、一番かっこいい使い方。絶対取ろう。肉と寿司。うわバカパーティー最高。さあ、このチャンピオンシップでございますけども、はい、我々はね、前回6位ということで、
ただ、もう受けるって言ったら、なかなかだったと思います。だから今回は本気で目指してます。そして前回は順番、今までのチャンピオンシップ我々ね、順番いいことが一度もなかった。良くなかった。でも今回はこの B ブロックの12番という最高の数字を手に入れた。これはいける。目指そう。いける。ハイタッチしよう。ナイキ。おもんないって思われるよ。チャンピオンシップ意気込みって言われてもやるだけだよな。やるだけっしょ、うん、結局のところは、うんうんうん、打ちかます。うん、この拳、これ拳か。俺たちが作り上げたこの拳をお客さんにこの形を変えて見せるだけ、うん、で、これは何？これ？うん、これあれですよ、サタの日です。おい、どうや。ほら、面白かっただろ今。まあ、トリということですけども、はい、絶対ね、優勝しましょう。優勝します。どれぐらいの気持ちかと言いますと、ね、本当ぐらいのね。わかりません。一番わかりません。あんたが痛いということですか？ぐらいの、はい、気持ちで、血を止めてでも、優勝してやると、30万、ゲットしてやります。30万で一番なんか、はい、なんか生々しくて生々しくて大好きな数字。大好きな数字って絶対優勝します。無限大チャンピオンシップ、まあ初めてね、我々初めて出ますけど、はい、まあ、絶対にすごい、強い芸人が、うん、真正面からやっても、うん、勝てない可能性の方が高いんで。いや、まあまあ、それはでもやってみないとわからないですよ。見た目からやっぱ変えていかんとダメなんで。見た目から中川君が15キロ太って丸坊主にして。無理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 、挑みます。丸坊主はいけるかもしれないけど、15キロ間に合わんから。3月は絶対勝つわ。頑張ります。はい、ということで、はい、無限大チャンピオンシップの意気込みをね、はい、はい、犬さんがネタ合わせをバックにお送りするということでね、はいはい、ちょっと意味わかんない、はい、意味わかんない状態にはなってますけども、どうですか、意気込みというか。一応ね、こう優勝した場合は30万もらえる。30万もらえますね。え、最下位になったら何かあるんですか？罰とか何にもない、何もない。1位だけ30万もらえるっていうので、まあ、我々はほら、どちらもオタクじゃないですか。30万あれば、うん、握手会っていうか見送りとかだったら25分ぐらい話せるんですよ。激しい、ね、激しい、気になりますけど、なんていう、もう入ってこなかった。30万あれば見送りとかでオンラインお話し会みたいなので25分ぐらいは押して話せるんですよ、うん、なるほどなるほど。なんでそれをネットで狙って、まあ、全額お前に行く手になっている。まあまあ一応そうです。15ずつのやつじゃないですか、ね、はい、あ、そうそう、15で、まあ、一応その見送りとか、はい、おたかずに使いたいということで、はい、なんかプレミアムなエロゲとかだったりするんですか？いやー、もう僕はそうですね、やっぱりその今ですね、ありがたいことにライブが増えてるから、うん、バイトがあんまできなくなって、うん、やらしい話、ちょっと収入が減ってるんですよ、うん、なんでその15万円手に入れたらエロゲ買いたいなという感じ、生活費に当てるみたいな。うるせえ。いや、だからその今ね、もう今まではほらエロゲ買えてたけど、今もうなんか検証生活するみたいな。そうだから、エロゲ、バグバグっていう雑誌がありましてね、うん、そのバグバグっていう雑誌の読者アンケートに答えるとエロゲがもらえるっていうのが今あるんですよ、うん、で、俺が今そのね、もうエロゲが買えなくなってるんですよ、収入減ってて。だからそのエロゲの検証生活で今エロゲ界のナスビ目指しますみたいなことも言ってるんですよ、うん、なんでもうエロゲ界のナスビを脱却するためにはもう15万を手に入れるしかないということでね、うんうん、もうお互いだからそのお金がかかってるんで ね、気合は十分ということで、はい、行きましょう、頑張ります。なんか一言。頑張ります。頑張ります。はい、頑張ります。犬さんです。犬さんです。ありがとうございました。どうも、優しいです、今回絶対に勝たせていただきます。絶対だ。お前絶対って言ったぞ。いや、お前その、いや、今回と言いました。ずるすんなって、そのなんか悩ましげな顔すんの。お前、そう。っていうふりで、お前、もうやめてろよ、もう。また稲田に怒られるぞ、それ。稲田に。なんやもう。ドキドキすんねん、あんたと喋るとって。その、悪い意味の方な。いや、恋のじゃなくて、そわそわ、こいつ喋って大丈夫かってなるから。じゃあ、もう頑張って勝ちます。そう、もっと、いや、元気よく。頑張って勝ちます。もっと稲田に向けて。稲田頑張るぞ。有馬、チャンピオンシップの意気込み、いつ言うの。絶対に優勝して無限大の看板芸人になりたいと思います。今でしょ。どうも、デニスです、初めてのチャンピオンシップ参加です。僕たちはだいぶ後から中にメンバー入ったんで、
勢いのまんま、かき乱したいと思います。絶対に優勝だ。無限大、チャンピオンチームがあるんですけども、はい、もう僕らね、初めての参加になります。はい、1位取れるようにね、はい、頑張っていきたいと思います。チャンピオンシップ、はい、絶対優勝するぞ。いや、そうでしょうな、なあ、なあ、ああ、絶対優勝するんで。前回2位だからね。客票1位ですよ。客票1位。審査員頼みます。審査員マジでねえ、頼む。なあ、おい、おい、邪魔すんな、おい、邪魔すんじゃねえよ、お前。なあ、コントで勝負するか。まあ、なんだ、邪魔すんじゃねえよ、お前。なあ、誰がお前だ、誰だ、君、名前はなんだ。ザギターの村山、チャンピオンシップで倒します。倒します。チャンピオンシップで。神保町？神保町メンバー？所属できてないです。チャンピオンシップ出ろよ。お願いします。無限大チャンピオンシップ。無限大チャンピオンシップ。無限大チャンピオンシップで勝負。ザギターの村山。ライバルはザギターの村山。村山。3月22日、影山単独ライブあります。そうですね。はい。終わってます。でも意気込みだから違う、意気込み3月31日終わっちゃうからシップあるんだけど、はい、意気込み動画もっと早く上がるから。あ、そっかそっか、そう、あ、そっかそっか、そうですね、うん、はい、もう一度ちゃんと告知して、はい、3月22日、影山ベストネタセレクション、はい、里に来た怪物、はい、ぜひ皆さん、読売大手町ホールでそれはね、怒られるかもしれない、はい、ごめんなさい、無限大ホールじゃなかったそれは怒られるかもしれない、はい、ありますだけでよかった言わなくてよかった場所、まあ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 、でもありますんで、ありますんで、はい、単独ライブがね、はい、ぜひ、そしてチャンピオンシップも、はい、ぜひ、まあそんなことよりも3月21日の単独ライブ、ね、まあまあまあね、そうだけど、はい、でもそこも金もらえるから、優勝したらいくらよ。30でしょ、また。で、1日支配人にはなれるんですか。前回はね、あったよね、うん、2個前ぐらいあった。ユニバースがあかんかな。金よりそっちの方やりたいのそうなの、権力が欲しい。めちゃくちゃ一日でしたいのこちらは。金より権力が、金より権力が欲しい。もう全員で無限大の掃除させたい一日で支配人だから、こうやってずっと見ててレギュラーメンバー全員、レギュラーメンバー全員で無限大の掃除させたりしたいんですよ、私は。あんまり権力を持ったら良くない人かもしれないですとりあえず頑張ります。お願いします。バレンタインキャンペーンでね、ダイヤモンドの、チョコが、もらえる可能性もあります。ぜひとも皆さんゲットしてみてください。ぶっ倒してやるよ、本当に、あの、うん、あいつら。他事務所、他事務所とか、他事務所ぶっ倒します。本当にシカゴ実業とぶっ倒してやるから、はい、特に、ひちゃゆきを中心に調子乗って、はい、なんかぶっ倒してやるから折れやすそうなんで折ります、うん、花、筋をメインに、メインは花筋で、それ以外もね、筋も、筋もなんかあの背高くて折れやすそうなんでね、花筋をメインに、筋も、筋もぶっ倒して、はい、筋も、折れやすそうなんで、花筋をメインにね、花筋っていう名前に改名させてあげますよ、花筋、アイロンヘッドの花筋に改名させてあげますよ、筋さん。チャンピオンシップももう3回目ですか、4回目ですかね、はい、どうですか、意気込みは。絶対に連覇目指します。いや、連覇じゃない、前回優勝してない。ただですよ、毎年やっぱチャンピオンシップっていうと勢いに乗ってる人っていうのがいるんですよ、絶対一組ぐらい。今年に関してはいません。やっぱ無限大メンバーがね、8、9、10位に終わっちゃったんで、マユリカは4位っていう人いますけど、マユリカは正直まだ無限大メンバーじゃないです。大阪来たやつはまだ違うの、伝承学で。シカゴ実業さんとマルセイさんは仲間です。ちょっと話が変わってきてますね、まあ、とりあえずその辺を叩き潰します。はい、3月31日にね、うん、チャンピオンシップがありますけど、おまあでも俺たちはこの劇場が綺麗になればそれでいいね。ダメだよ、頑張らないと。いやいや、やっぱみんなに気持ちよくさ、うん、はい、やってほしいっていうことでこうやって 日頃からやってるわけじゃん。まあな、まあ、もう
俺たちはこう、みんなネタを磨いてね、ああ俺たちはこういうシンクを、そう磨いていねえよ、そんな芸人無限大にネタじゃなくてシンク磨くってお前、え、シンクだけにシンクったことにしてるガビーン優勝できるかどうも、獅子頭です。はいはい、チャンピオンシップ、うん、うん、なんかいろんなやついるけど、うん、絶対に俺らが優勝しますから、うん、頑張りましょうね。近いな、狭いんだよ、ちょっと近いな、やだな、優勝するぞ、頑張ります。脳革命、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 アイム革命、最高最高トランシーバー、いこ、絶対に負けない、なぜならば俺たちは、俺は一人じゃないからな。そう、俺には最強の相方がいる。そして相方からしても俺は最強だ。そう、俺たちは最強の2人だ。人絶対優勝するぞ。僕たちはチャンピオンシップ優勝して無限大の一部になります。M1 決勝で最下位取ってんだよ、もう怖いもんね。なあ、すぐ優勝するしかねえだろ。ああ、もう喋るのもやめてますわ。それぐらいもう気合入ってますよ。違うだけで終わりませんよ。優勝しますわ、クラゲが。一言いいですか。ああ、言ってやれ。優勝する。ちっちゃいなこれ。ジャペブス絶対勝てんやそんな。チャンピオンイップスって言って来るから。はい、チャンピオンシップ、俺たちが何度も選んだ。マユリカです。A ブロックの1番ということなんですけど、もう初っ端からぶちかましたいと思ってます。無理です、ショップなので。いいえ、ぶちかまします。頑張るので見といてください。どうも、ユースから上がったスクールゾンです。3年かかりました。この勢い誰でも止められねえって、そのまま勝ち上がってやる。来月もユースカップ予選のスケジュールが入ってました。とにかくね、俺たちは本当3人とももう金が必要なんで、優勝しかないです。優勝して金出るんでしたっけ、これ優勝したら。30万、10万ずつ。とにかく金が必要なんで、優勝目指して頑張ります。一日は渋い。